2016年9月の運気をお知らせいたします。開運セラピストの美翔です。発掘セラピストの智翔です。よろしくお願いします。はい、では八白土星さんの今月はこちらの南の方位にいます。ではどのような1ヶ月になりますでしょうか。はい、9月の八白土星は九紫火星の素敵なところと七赤金星の気をつけなくちゃいけないところを受け取る1ヶ月となります。と言いますと、どのような一月になりますか。はい、心の中に太陽がさんさんと輝く9月になりそうですよ。正直に思ったままに影響すると考えてください。一言で言うと、何でもはっきりと現れる月という感じです。太陽がさんさんとっていいですよね。思ったままに影響するというと、はい、簡単に言うとプラスのイメージを持てばそのまま物事がいい方向に行き、マイナスのイメージを持てばそのまま物事が悪い方向に行くというイメージ通りになっていく月ということです。あ、そういうことなんですね。ではプラスのイメージを常に持っていた方がいいですよね。その通りです。エネルギッシュな今月のあなたなら、大抵のことは素敵に進んでいきますよ。大切なことはプラスのイメージ、そして前向きにエネルギッシュに挑戦する。忘れないでくださいね。本当にイメージと行動は大切ですよね。それから何でもはっきり現れるというとどんな感じなのでしょうか。はい、9月はあなたに必要なものがすべて手元に残り、必要のないものはあなたから去っていくというようにはっきりとする月なんです。そうなんですね。大切なものが残るの嬉しいですよね。何か意識することありますか。はい、好調運気なだけに知らず知らずに傲慢になってしまうことも、大切な人が離れてしまうこともありますので、謙虚な心をいつも忘れないように心がけてくださいね。はい、謙虚さを大切にですよね。では9月をまとめると、プラスのイメージを常に持つ、前向きにエネルギッシュに挑戦する、大切なものは手元に残る、謙虚さを忘れずにって感じでしょうか。はい、その通りです。素敵な1ヶ月を過ごしてくださいね。では今月9月の八白土星さんの運気カレンダーです。こちら中級最強パワーの日、こちらは今月の10日、そして19日、28日と来月の7日です。最強パワーの日ですので、何かを始めるのもいいかもしれませんね。次、暗検察です。予期せぬ災いが起こりやすい日と言われています。はい、7日と16日と、そして25日と来月4日、4日間あります。注意してみてくださいね。あと、ニッパ、破れと言います。商談、約束事が破れやすい日となっていますね。こちらは今月の16日、そして20日、22日、30日、そして来月の3日です。約束事には注意が必要ですね。はい、次、ラブ運です。愛情運、社交運が強い日となっています。今月は9日と18日、そして27日と来月の6日です。また金運もありますよ。金運、社交運が強い日です。こちらは12日と21日、2日間です。ラブ運、金運、ともにいい日になればいいですね。今月も素敵な1ヶ月になるといいですね。はい。八白土星の今月の吉方位は東になります。東の方位は勇気をすごい出したいっていう時だったり、もっと活動的に動きまくりたいっていう時や、今やってるこのことをものすごく発展させていきたいというふうに思う時は、ぜひ東の方位に家から750メートル以上離れたところにぜひ行ってください。その際には5分以上滞在して、水分をしっかりとってください。水分をとると体の中にもいい運気がどんどん浸透していきますよ。